40年ぶりの田舎暮らし。ここは私が生まれ育ったところです。地面に田んぼが広がり、カエルが鳴くところ。おはようございます。夫と私は私の実家であるこの古い家に越してきました。普段は開けることのない引き出しを開けてみました。そこにあったのは約80年前の父に宛てた手紙でした。
今日も最後までご覧くださいましてどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。おやすみなさい。